お待たせいたしました。今日はコスモスと私ども私の企画で、こんなににぎにぎしい、企画ができました。ありがとうございます。三畑と、コスモスダンスのご協力があってのことだと思います。ありがとうございます。ありがとうございます。それはこんなに暇な人たちがたくさんいるとは思わなかったから、もっと楽にできると思ってたんだけど、みんな緊張しちゃって、ね、そんでリハーサルもできなかったから、今からリハーサルをやるということで、そういう温かい目で見てもらいたいと思います。 OK、 じゃあぼちぼち始めるんで、ランちゃんギター、キーボード今さっきやたろう、あ、分かった、今さっきやたろう、コラス相川小心者、パカソマリコ、あとそれが出てくるんで、衣装がないと人前には出れないんですって、やりまして、着物屋でちょっと安く売ってましたんで、みんなで着てみました。僕のは父の形見をこんなことに使ってしまいました。いいんでしょうか。去年もたくさんお別れがありまして、ちょっと取れてきちゃった。私も個人的にいろんなたくさんお別れがございましたので、その辺の曲を作ってきました。今日僕が歌ったのは全曲オリジナルです。日のようになるとき曲を出したのでたくさんあるんで、だけどライブは年に1回か2回しかやらないから、もう一度限りのご披露ということで OK。 最初はまあ静かに行くからな、のびり聞いててくれ。Thank you.
その年って何やってるんですか。
全然違うこと言ってますね。いい年こいて何やってんですか。あ、いい年こいてそんなことやっていていいんですか。いいんです。あ、ここがバンドの名前でした。そうです、そういうことでした。はい、全然単独取れないし、自分のねスケジュールもこいつは把握してないから、俺たちがみんなお前のためにじゃあこの日が集まって練習しようとしてない、はい、こいつだけこれ、はい、その時俺は、ね、仕事で、ね、お兄ちゃんと、一緒にね帰ってましたね。泣きそうでした、その時は。
まりの人生です。人生はプロレスだ。全てのプロレスがあるんだ。これは合わないんだけど。すごいギターが出てきましたよ。すごいギター。かっこよかった。見かけの数と頭数とこういう見かけ倒しで調子上を遊んでおります私たちです、これはリゾネートギターと言いまして通称ドボロです。ドボロドボロギターと言います。サポリは上か、
Thank you.
ヒロテックの人もう一人かけたもう一人皆さんと楽しく過ごしてまいりました。2時間35分あっという間に過ぎてしまいました。この後南條さんが5時間ぐらいやってくれるそうなんで体力のない人は今から昼寝でもしてください。最後の曲です。最後の曲ですって言ったらね、みんなえーって言わなきゃいけないんだよ。そうすれば今度君たちが他のライブやコンサートに行った時恥をかかないですね。今日勉強したな、得したぞお前。
ので、そちらに用意しておりますので、マイ箸忘れちゃった人、お箸もないとは多いですけど、クローバーさん、クローバーさん、来ますでしょうか。